ていたという。二人もこの歌を心に刻み、ギター一本でさすらっていた。いいな。帰るすらないさすらう街から街へとその日暮らし、心の休まるところがないのさ。もうこの世に休みかありゃしない。スコップを持てばいつでもバテしまう。掘った穴こそ数知れないが、もらうはスズメの涙がね。もうこの世に休みかありゃしない。西か東か動きが取れぬ、同じ定めの一億人、一億年もか果てもない、もうこの世に休みかありゃしない。山じゃな堀田んぼじゃ稲刈り、生まれた時から働きづくね。いまだに楽になるどころか、もうこの世に休みかなんてありゃしない。初めて歌った頃って背中何にもなかった、本当に。でこれほどかっこいい中でもんじゃないけど、でもそうだよなって、もう普通の暮らしからは離れたよなという思いはあったなという、それを確かめたかったの今今回は。そうなんですよ、ボクシングが、落ち着いちゃダメなんでしょうね、やっぱりね。定住の地を、まあ、なきゃね、その辺の、ブルーシーターになっちゃうけども、やっぱりでもその気持ち的にそれはやっぱりどっかでさすらってなきゃダメなのかなっていう感じありますね。完璧なフォークシンガーなんですね。失礼しましたっていうか。尊敬する人と確かめ合ったフォークシンガーの魂。